伝承館という会社があってですね、それと住友商事が欧米で作った会社です。で2000年ぐらい作りまして、まあ、アスクルは創業1963年とか書いてますけど、多分これは何かの会社の上にあのアスクルっていう会社を作ってるんで、実質1990年代後半だと思います。で